こんにちは、エホバの証人の久保でございます。まあ私はエホバの証人じゃないですけどもね。エホバの証人というタイトルで、動画が始まって、冒頭でいきなりちょっとね、誤解されているところがあります。エホバの証人さんは、イエス・キリストを崇拝しているわけではないんですよね。イエス・キリストは、エホバっていう神様の言葉を地上に伝えるために降りてきた代弁者なんですよね。だから預言者って言うんですよ。言葉を預けるっていう意味で預言者なんですよね。未来のことを言い当てるっていう預言者とは意味が違いますんで、まあ、ここで言う預言者っていうのは言葉を預けるっていうふうに言うんですよ。で、イエス・キリストさんがなんでね、地球に来て、で多くの方に感謝されてるかっていうと、実はね、この地上っていうのはもう神様を見放してもうこれダメだっていうふうにして、まあ言ってみればもう人類は諦めそうになったんですよ。その時にイエス・キリストさんが、エホバの神様と、私が人類の代わりに死にますんで、それで許してもらえないでしょうかってことで杭にかけられて処刑されたっていうのがお話なんですよね。これを贖いって言うんですよ。まあそういった我が子イエス・キリストが自分の身を引き換えてでもね、人類を救おうとしたことに、まあ、胸を打たれて、エホバっていう神様はちょっと様子を見ようかと、6000年ほど人間たちを試してみて、まずはサタンと言われてる悪魔に、もうお前好きにやってみろよと。結局は人間たちはサタンに一時的になびいたとしても、結局はエホバっていう自分自身、私の神様をね、信じてくれるよ、だからちょっと試してみろよお前サタンみたいな感じで、サタンとエホバ神のこれね、戦いと言いますかね、論争なんですよね。6000年にわたって、こう繰り広げられている。で、世の人っていうんですかね、なんかエホバの証人さんは一般の人、普通の人のことをね、エホバの証人じゃない人のことを世の人っていうんですよ。で、世の人っていうのはどちらかというとサタンの世の中に生きてるから、ものすごくね、富に触れやすいと。だから富は悪だから気をつけていなさいっていう風なのが基本的な教えなんですよ。だからお金儲けをして悪いことはないんだけども、そればっかりすると神様の教えからどんどん離れていきますよって形なんですよね。まあそこで私ね、思うわけなんですよ、前もこれお話したような気がしますけども、じゃあエホバの証人さんは大企業とか大不動産屋とかね、お金持ちとかなんかね、もう本当に、贅沢をして世の中を支配している既得権益を持っている人に対してものすごくね、挑戦していってるわけなんですよ。そういうのは良くないみたいなね、大企業は良くないみたいな、大企業は良くないとか言いながら乗ってる車はトヨタ自動車なんですよ。で、その大企業を支援してるのはあなたじゃないですかっていうね、そんな質問したりもするんで、ちょっと私もね、困った人扱いにされちゃうわけなんですけど、でもそうだよなと思うんですよ。だって JR だって莫大な利益上げてますよね。じゃあどこからその JR の利益が上がってるかというと、エホバの証人さんが一生懸命移動して集会とか行くからじゃないですかみたいな話になるんですよ。エホバの証人さんタクシーも乗っちゃダメですよ。だってタクシー会社儲かってタクシー利権広がるじゃないですかみたいな話になるんですよね。で、あとは2、3の14日って言って春にイエス・キリスト様がお亡くなりになったことをね、お祭りしましょうっていう風なイベントがありますよね。2000年の14日ってやつ、これ吉谷さんが行かれたやつなんですけども、その会場を借りて会場に費用を払ったら、その会場不動産屋が儲かるわけじゃないですか。ってことはエホバの証人さんが活動すればするほど、世のね、資本家っていうのは、お金持ちとか権力者っていうのはどんどんね、儲かっていくわけですよ。これはいかにって話ですよね。だからね、エホバの証人さんも結局自分の都合のいいところをしっかりと見て、都合の悪いところに気づいてないのか、気づいていても上手に解釈してそうではないっていう風にしてるのかなと思っちゃうんですけどもね、どうでしょうかね。で、基本的には私ね、エホバの証人さんって一生懸命やってるからすごく好きなんですよね。いろんなことをね、目の前のこと、矛盾を抱えながらもこう戦ってると思うんですよ。でもね、なんかね、その神様の掟、これがね、すごく邪魔するんですよ。で、神様余計なことすんなよっていつも思っちゃいます。エホバの証人さんが一生懸命やろうとしてるのに、神様が余計な律法を作ってるから、みんな動きにくいよって、勝手にさせてあげればいいのにみたいなね。で、規律があったり罰があったり、排斥とかがあるわけですよ。いや、もうね、エホバの証人さんに自由にやらせてあげて、その結果本当にエホバの証人さんがいいことをしたのか悪いことをしてるのかっていうのは、一番最後に神様がジャッジすればいいのに、やろうとしたら起きて、やろうとしたら起きてって、結局自由意志を与えてるようで、これ以外は全部地獄ですよみたいなことをね、脅してるような気がしてね、ならないんですよね。そういうふうに質問すると、いや、それはね、神様が邪魔してるんじゃなくて、サタンが巧妙に邪魔してるんですよっていうわけなんですよ。いやー、そうか、全部サタンのせいかと。なんか悪いことがあったらサタンのせい。じゃあ昨日あなたが薬指をタンスにぶつけて、いててってなってるのもサタンの妨害ですねとかね、こういう話になっちゃうんですよね。だから結局どこまで行っても、いや、神様はいい悪いことしないと、全部サタンがやってるんですと。いいことが起きたら神様ありがとう、悪いことが起きたらサタンめこの野郎みたいな感じで、結局みんなでね、サタンの弱い者いじめしてて、サタンの立場になったら全然身に覚えのないことも、
そんなこと俺やってないよ、あの戦争俺やってないやってないやってない、なんで俺のせいなんだよみたいな濡れ衣だらけのサタンの歴史なのかなと思っちゃったりしますよね。はい、いろいろとお話しましたけどもね、エホバの証人さんのお話っていうのは非常に学び深くて、こういうふうにいろんな解釈が生じてくるんですよね。私でもすぐにエホバの証人って聞いただけで今みたいなストーリーがパパパッと喋れちゃうぐらいなんで、多くの方にとってみたらエホバの証人さんというコンテンツはものすごくね興味深くて学びの本当に宝庫だと思うんですよ。で、最後宗教の話になりますけども、私も宗教は必要だと思うんですよ。でもなんでかっていうと、宗教ってのは結局道徳の一部なんですよね。道徳ね、人を殺しちゃいけません、物を取っちゃいけませんっていうことが宗教の本の中に共通して全部書いてあります。どんな世界中のどんな宗教を見てもね、人を殺せとかね、なんか人から盗めとかね、そんなことは書いてないんですよ。書いてないのになぜそれをやってしまうかっていうと、それを解釈する人が違う解釈するんですよね。例えばね、人は殺しちゃいけないけども人以外は殺してもいいんだと、あれは牛や馬は殺してもいいんだと、で違う人種を見たら、あれは人間じゃなくて牛や馬に似た生物だから、偽りの人間なんだ、殺してもいいんだみたいな感じで奴隷制度とか始まるわけなんですよ。これ本当ですからね。こういう解釈をもたらして、宗教の解釈をねじ曲げて、それを強制的に武力で そういう解釈とか言うことを聞けっていう人がたまにいるんですよね。だからこれがね困ったことなんですよ。一つの現象についても解釈が無限に現れてますんで、私たちは解釈の力をね身につけていくために道徳ってものを学ぶ、道徳ってものを学ぶために宗教がそこに必要になってくるっていうロジックなんではないかなと思うんですよ。はい、でちなみになんですけどもね、クローン人間は2002年に生まれてます。最初のクローン人間はイブと言いまして、これテレビでも大々的に報道されて NHK でもね、特集が組まれてくるんですよ。イブっていうのがね、ある、なんとかムーブメントって、ちょっとここではね明確に名前を伏せますけども、ライリアンなんとかっていう団体があってそこがね、クローン人間を、そこの関連企業がクローン人間を作ったって言ってるわけですよ。ブリジット・ボアセリエって博士です、責任者は。で、そのイブっていう子供はしばらくして、人権問題とか倫理の問題で責められて隠れてしまったっていうんですよね、ご両親とともに。まあ、ですので、それからちょっとね、確認できない。当時はね、画像も出たんですけども、画像出たにしてもクローンかどうかってどうやって見分けるんですかね。だから言ったもん勝ちかなというところもありますけども、実はこのクローン人間、これ余談がもうちょっと長くすぎますけども、このクローン人間のビジネスを紹介するための英語の文章があったんですけども、これを訳したのは私なんですよ。翻訳したのは日本語にね。だから日本語で営業の文書が渡ってるとしたら、それは私の翻訳なんで、間違えてるところが結構多いと思いますんで、当てにしないで破棄してくださいね。以上でございます。